皆さんどうもこんにちは。今回は Fast API のテストの実況を行いたいと思います。前回はチュートリアルのデータベースをやったんだったな。ウェブ業界はテストの自動化が進んでいて、コマンドを叩くだけで自動でテストをしてくれるようになっているよ。その便利な機能を紹介できたらいいなと思っているよ。手作業で全ページにいろんなリクエストを投げて、確認しなくていいんだな。これを使いこなせたらすごい便利だぜ。まずは、同一ファイルに機能とテストを書いてくよ。早速コードを見ていくよ。黄色以外の部分は以前の解説した通りだから軽く触れる程度にするよ。まずは必要なモジュールをインポートするよ。Fast API の他にテストクライアントをインポートしてるね。Fast API インスタンスを生成し APP に格納し、ルートの処理を書くよ。辞書型でキーが MSG、値がハローワールドを返すよ。ここまでが通常の処理の部分だな。これからがテストコードの部分だね。引数に APP を指定したテストクライアントインスタンスを生成し、クライアントに格納するよ。テストクライアントは URL にリクエストを投げることができるモジュールだと思ってもらえればいいよ。自分自身にリクエストを投げて応答をもらうんだな。そうだね。次にテスト用の関数を書いていくよ。自動テストは PyTest というライブラリを使うんだけど、PyTest の使用上、関数名の先頭には、テスト、と入れるよ。テスト、の後は実施するテストの内容がわかるような関数名にするといいね。テストしたい関数名を入れることが多いよ。今回も単純にリードメインと書いてあるな。まず、クライアントを使用して、GET メソッドをリクエストするよ。引数は URL のパスを指定するんだね。応答結果をレスポンスに格納しているよ。次のアサートっていうのは初めて出てきたな。これはなんだぜ？これは条件式がトゥルーじゃない時に例外を投げる機能だよ。一つ目は応答結果のステータスコードを見てるね。200は OK って意味だよ。リクエストが成功した時に返ってくるコードだね。テストで確認したい項目は、このアサートを使って確認するよ。アサートの条件に合致すればテスト OK だね。今回は省略されているけど、カンマをつけてフォルスの時に特定のメッセージを返すこともできるよ。なるほどな。関数の中にいくつもアサートを入れて、一つの関数に対していろんなテストができるんだな。次は応答メッセージを確認するよ。レスポンスを JSON 形式にした結果と、キーが MSG、値がハローワールドが一致するか確認するよ。JSON 形式っていうのはなんだぜ？ JavaScript、オブジェクト、ノーテーションの略だよ。JavaScript のデータフォーマットだね。ウェブサイトのデータの送受信は JSON でやることが多いよ。これは Python の辞書型と同じだと思ってもらっていいよ。とりあえず、応答結果を JSON 形式イコール辞書型に変換して、データを比較ってことだな。いいね。マリサもだんだんわかってきたね。これで同一ファイル内の処理は完了だよ。次は、このファイルを処理部分とテスト部分に分離するよ。処理部分は元のファイルからテスト部分を削除するだけだね。テスト用のファイルは関数と同じく、テストから始めるよ。中身は元ファイルからテスト部分と main.py をインポートするよ。一つ一つのファイルの中身がスッキリして見やすくなったな。次はもうちょっと複雑な処理のテストをするよ。今回はトークンっていう技術を使うよ。トークンの説明の前に、バックエンド側がユーザーを認識する方法はどんなのがあるかな、マリサ。ユーザー ID とかじゃないか？そうだね。でも悪意ある第三者がその ID でアクセスしてきたらどうする？そうか。じゃあユーザー ID とパスワードでいいんじゃないか？そうだね。でもウェブサイトには何回もアクセスするよね。その度に ID とパスワードを送信することになるよ。その通信を悪意ある第三者が盗み見てきたらどうする？そうか。そう言われると困ったな。これを解決するためにさっきのトークンっていうのがあるのか？その通りだよ。初回にログインしてきたユーザーにサーバーがトークンを発行するよ。それ以降の通信はトークンを利用してユーザーを識別するよ。
でもトークンを悪意ある第三者が盗み見たら同じことが起こるんじゃないか？そうだね。トークンを盗み見られたら困るね。でもトークンには有効期限があるよ。バックエンドが新しいトークンを発行して、正しいユーザーは新しいトークンを使用するよ。悪意のある第三者は有効期限が切れたトークンでアクセスするからなりすましができないよ。なるほどな。すごいこと考える人もいるんだな。トークンの便利さは分かったぜ。トークンが分かったところで、ソースコードに戻るよ。まずはいつも通り必要なライブラリをインポートするよ。次にトークン代わりのフェイク、シークレット、トークンを作成するよ。次に下で作成するアイテムクラスのデータ代わりのフェイク、DB を作成するよ。疑似データってことだな。本当のウェブサイトでは、しっかりとしたトークンと DB からデータを取るんだな。ファスト API のインスタンスを生成して APP に格納。その下でベースモデルを継承したアイテムクラスを作成するよ。文字列型の ID、文字列型のタイトル、オプショナルの文字列型のディスクリプションがアイテムクラスに属しているね。次に APP のゲットメソッドを定義するよ。URL は、アイテムズ、アイテム ID だよ。レスポンスモデルはアイテムだね。これはアイテムをクライアントに返すよって意味だよ。次に URL に対応する関数、リードメインを定義するよ。文字列型のアイテム ID と文字列型の X トークンを引数で受け取るよ。この行は初めて見るものが多いな。Async とヘッダっていうのはなんだぜ？ Async は非同期で処理する関数ってことだよ。普通の関数は同期で動いているよ。同期処理は処理が終わるまでずっと待ってるよ。その間、別の処理が来ても何もできないよ。非同期処理は処理をお願いしてから終わるまで暇してるよ。だから別の処理が来たら、処理できるね。ヘッダーはリクエストのヘッダー部分を指してるよ。HTTP リクエストは大きく分けて3つに分かれているよ。リクエストラインは HTTP メソッドと URL と HTTP のバージョンが書いてあるよ。リクエストヘッダーはサーバーに伝えたい情報が書いてあるよ。今回はトークンの情報だね。メッセージボディはパラメータを書くよ。今回は使ってないけど、アイテムクラスをリクエストに含めたものを書いてあるよ。ヘッダーのドット3つは必須っていう意味だよ。なるほどな。一言でリクエストって言ってもいろんなもので構成されている。その中のヘッダー情報を関数で受け取っているんだな。ソースコードに戻るよ。X トークンがフェイク、シークレット、トークンと一致しないならエラーを返すよ。ステータスコードは400でインバリッド、X トークン、ヘッダーっていうメッセージを表示するんだな。次にアイテム ID がフェイク DB にあるか確認して、ないならエラーを返すよ。if 文の中の not in はどういう意味だぜ？ not in はそのままだよ。X, not in, XS だとしたら、X が XS の中に含まれていなかったらブルーになるよ。逆に、X in, XS だとしたら、X が XS の中に含まれていたらブルーになるよ。辞書型の場合は、キーと一致するかを見ているね。in の後には辞書型以外にもリストや文字列なんかも使えるよ。へえ、便利だな。法文とかで一つずつ確認しなくてもいいんだな。昔のプログラミング言語だとマリサの言うようにしないといけないけどね。Python は簡単に実装できるよ。二つの if 文の条件をクリアしたら、リターンでフェイク、DB から該当のデータを返すよ。二つ目の処理はポストメソッドだね。URL はアイテムズで、レスポンスモデルは同じくアイテムクラスだよ。引数はアイテムクラスのアイテムと文字列型の X トークンだね。一つ目の if 文はさっきの関数と同じだね。二つ目の if 文はさっき説明した in が使われているね。アイテム ID がフェイク、DB に含まれていたらエラーが出るってことだな。そうそう。二つの if 文をクリアしたら、フェイク、DB に登録するよ。キーが ID で値がアイテムだね。最後にアイテムを返すよ。処理はこれで終わりだよ。次にテストコードを書いていくよ。テストクライアントとさっきの処理を書いたファイルをインポートするよ。次にテストクライアントのインスタンスを生成し、
クライアントに格納するよ。一つ目は、アイテムの読み込みを確認するよ。ゲットメソッドで URL はアイテムズ風、ヘッダーは正しい X トークンを指定するよ。応答のステータスコードは200で、応答データが DB の風のものと一致しているかどうかを判断するんだな。完璧だよマリサ。二つ目は間違ったトークンでアイテムの読み込みを確認するよ。ゲットメソッドの URL は正しくて、X トークンが間違ったリクエストを投げるよ。まずは、応答のステータスコードは400と一致しているかを確認するよ。次に、応答データがキーが似ている、値がインバリッド、X トークン、ヘッダーと一致しているかを確認するよ。素人だと成功した時のをイメージしていたが、失敗する時のテストもするんだな。そうだね。ちゃんとエラーケースもテストしないと、間違ったリクエストの時に間違った応答を返しちゃうかもしれないからね。三つ目は間違った URL でアイテムの読み込みを確認するよ。ゲットメソッドの X トークンは正しくて、URL が存在しない ID でリクエストを投げるよ。応答のステータスコードは404と一致しているかを確認するよ。次に、応答データはキーが似ている、値がアイテム、not、found と一致しているかを確認するよ。一つの処理に3つもテストコードがあるんだな。その分手厚いテストをして問題がないことをしっかりと確認するんだな。そうだね。テストコードをしっかり書くことは本当に大事だよ。次はポストメソッドだね。また成功のパターンからテストするよ。URL、X トークン、アイテムデータを正しい情報でリクエストするよ。応答のステータスコードは200で、応答データがリクエストしたアイテムクラスのものと一致しているかどうかを判断するよ。次はさっきと一緒で X トークンが間違ったパターンのテストをするよ。URL、アイテムデータを正しい情報、X トークンを間違った情報でリクエストするよ。応答結果のチェック項目はさっきのゲットメソッドと同じだな。最後は DB にすでに存在するアイテムを登録しようとするパターンのテストをするよ。URL、X トークンを正しい情報、アイテムデータの ID を存在する風でリクエストするよ。応答のステータスコードは400と一致しているかを確認するよ。次に、応答データがキーが似ている、値がアイテム、already、exists と一致しているかを確認するよ。これでテストコードは作成完了だな。それじゃあ、実際にテストしてみるよ。実行前に pip、インストール、pytest と入力し、ライブラリをインストールするよ。今回はすでに入れちゃってたから飛ばすよ。テスト実行するには、pytest と入力するだけだよ。pytest を実行すると、全部のテストを実行するよ。特定のファイルだけテストを実行したい場合は、pytest、testmain.py とファイル名を入力するよ。全体でやりたくないときはこっちを使うんだな。1ファイルだけでできるから、これも便利そうだな。それじゃあ、pytest を実行するよ。最初は分離した方を実行するよ。実行した結果がこちらです。料理番組みたいに出すな。しかもエラー出てるじゃないか。どうやら、リクエストライブラリをインストールする必要があったみたいだね。インストールできたら、再び pytest を実行するよ。お、今度はちゃんと成功したな。丁寧に緑色で書いてくれてるぞ。次に、最後に作った拡張版をテストするよ。こっちも成功したな。全部成功するとなんだか気持ちいいな。次に、間違った処理を書いていた時の挙動を確認するよ。エラーのステータスを400から401に変更するよ。ちゃんと失敗したな。しかも、どの関数のどこでエラーが出たかも教えてくれてるぞ。そうだね。これがテスト自動化のいいところだよ。間違ってる箇所が一目でわかるから、すぐに修正できるよ。いいことは他にもあるよ。機能改善や処理をきれいに書き直すために一度作った処理に手を入れたりすることはよくあるけど、どんな出力結果を返すのが正しいか、はっきりわかるから、安心して処理部分を変更できるよ。なるほどな。
同じ結果にならないなら、それは修正の仕方が間違ってるってことだな。テストのチュートリアルはこれで終わりだよ。どうだったかな？テストを自動でできるのは本当に便利だぜ。人がやると手間もかかるし、人的ミスもあるからな。あとは、テスト方法がしっかりと明文化されるのもいいぜ。何しているのか丸分かりだからな。世の中にはテスト駆動開発っていう考え方もあるからね。それくらいテストは大事で、時間をかけるものだね。それをコーディングと同じ感じで書いて実行できるのは、本当に便利だね。今回はここまでだよ。また次回お会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。